てねてて。かわいい。楽しいね、まっちゃん。久しぶりの河川敷です。ちょっともっち遊ばないの？まっちゃん、初めてのアイス。あ、冷たいね。やっちゃん邪魔してきた。おいしい？やっちゃんのはじゃないね、これ。やっちゃんのじゃないね、これ。もちのなの。もちのアイスなの。一緒。すごい。もうまんまいってるじゃん。美味しいね。美味しい？今くっついちゃった。じゃあ諦めました。美味しい。いちご味だからね。あ、美味しい。美味しいね。あ、ちょっと慣れてきたね。早くなってきたね。落ちないよ。早っ。食べるの早いもんちゃん。早くよこせて。美味しい。アイスクリーム美味しいね。どうもちゃん、初アイスクリーム。冷え冷えで美味しいじゃない？ねえ。いや、すごい、あっという間になくなっちゃった。最後これごといこうか。はい、どうぞ。尻尾が変な方向向いてる。真剣に食べてる。みんな集中してるだね。この尻尾になるんだ。難しいね。落ちちゃうね。落ちちゃうね。綺麗。はい。OK。はい、完食。美味しかったね。美味しかったね、もいちゃん。落ちてないよ。落ちてない。また今度食べようね。まだいっぱいあるからさ。うん。
もっとクリエイティブかわいい。よしやば。あ返せ返せ返せ。話した。マジ取られてるよ。あれあれあれ取られた。あれどこ行った。あれ何その顔。あれあれどこ行った。あったママ取ってっておお上手。ちょっとドヤ顔してたね